やるぞ。なぜ俺たちを無視する？飛行士だ。考えても無駄だ。早い。精鋭の私たちが追いつけないなんて、このままじゃ。避難完了にはまだ時間がかかるな。巨人から住民を守り抜くぞ。蹴散らしてやる。アッカーマン、住民に近づく巨人を排除しろ。別の機構士が接近してきます。狙う。また住民に向かっていくぞ。さっさと中に入ってくれ。後ろが詰まってんだよ。あれは救援要請か。かっさばいてる。よし、この場はなんとかしのいだな。ミカサ・アッカーマンか。あいつは間違いなく逸材だ。撤退だ。壁を登るぞ。班長、私は前衛の撤退を支援してきます。何？
おい待て赤羽。私にはこの世界に帰る場所がある。エレン、あなたがいれば私は何でもできる。戦わなければ勝てない。かっさばいてやる。なぜここに。仲間とはぐれちゃったんです。助けてください。助かりました。同じ班の人たちを戦わなければ勝てない。怪我はないならすぐに動く。やっと撤退命令が出たってのにガス切れで壁を登れねえ。だったら一か八かあそこに群がる巨人をやるしかねえだろ。本部ならガスを補給できる。ただ逃げ回って残り少ないガスを使い果たせば本当に終わりだぞ。俺たち訓練兵の誰にそんな決死作戦の指揮が取れる。アルミ、大丈夫なの？エレンはどこ？訓練兵34班の5名は壮絶な戦死を遂げました。エレンは僕の身代わりに。アルミ、今は感傷的になっている場合じゃない。私は強い。すごく強いので、私なら一人でもあそこの巨人どもを蹴散らせる。あなたたちは腕が立たないばかりか臆病で腰抜けだ。ここで指をくわえたりしてればいい。くわえてみてろ。あれで葉っぱかけたつもりでいやがる。おい、俺たちは仲間に一人で戦わせろと学んだか。全員で本部を目指せ。死んでたまるか。よし、俺たちも続こう。待って、コニー、これじゃ人数が足りない。ついてきてほしい。まず私も行こう。近くにいる仲間を集めよう。ついてきてほしい。私も行くよ。
頑張りますよ。なるべく多くの兵士に呼びかけて本部に向かうよう伝えろ。もう終わりだ。かっさばいて次。かっさばいてる。もう一押し。落とした。深淵団だ。助けないと。ごめんなさい、アルミ。救援要請だ。感謝する。邪魔しないで。おい、手を貸してくれ。本部を奪還するんだ。本部やってみるか。みんな行こうぜ。感謝する。潰す。トライ。落とした。潰す。捕らえた。いや。ここで死ぬのか。生きられるのは勝者だけ。狙う。次。捕らえた。次。感謝する。蹴散らしてやる。もう一押し。邪魔しないで。死にたくなければ協力してください。私たちと一緒に本部に乗り込みましょう。よし、みんな本部を取り返そう。感謝する。俺たちはみんな食われちまうんだ。かっさばいて。
つける。狙う。潰す。邪魔しないで。狙う。捕らえた。捕らえた。もう一押し。蹴散らしてやる。よいしょ。もう一押し。次。協力してくれ。今本部奪還作戦を決行中なんだ。人気なの。分かった。みんな行きましょう。感謝する。潰す。本部が危ない。もう長くは持たないぞ。狙う。生きられるのは勝者だけ。狙う。もう一足。次。狙う。捕らえた。狙う。やっ潰す。もう一押し。邪魔しないで。潰す。捕らえた。生きられるのは勝者だけ。潰す。あの大きいやつ。生きられる。本部の中に飛び込めるかもしれない。でも周りにいる巨人の数が多すぎる。いくらミカサでも無茶だよ。潰す。やってやりますよ。人類の怒りを思い知れ。もう一押し。人間様の恐ろしさ見せてやるぜ。巨人だって怖くないぞ。邪魔しないで。かっさばいてやる。俺だ。
ってやってやるぞ。人類の底力を見せてやる。狙う。頼んだ。潰す。邪魔しない。狙う。捕らえた。戦わなければ勝てない。よし。生きられるんだ勝負だけ。潰す。かっさばいてやる。すげえなミカサ。どうやったらあんなに早く動けるんだ。いや、いつもみたいに冷静じゃない。このままじゃいずれ。ミカサこの世界は残酷だ。そしてとても美しい。いい人生だった。戦え戦え。ごめんなさいエレン。私はもう諦めない。死んでしまったらもうあなたのことを思い出すことさえできない。うわー！巨人を殺してる。ただひたすら困惑した。巨人が巨人を殺すなんて聞いたことがない。そしてかすかに高揚した。その光景は人類の怒りが体現されたように見えたから。